パット・オブライエンはアメリカ合衆国ウィスコンシン州ミルウォーキー出身の俳優。本名はミリアム・ヨーゼフ・パトリック・オブライエンというスペンサー・トレーシーとは幼馴染みで学校や海軍でも同期だった。1923年にブロードウェイにデビューし、1931年には舞台版と同じヒロディ記者役を演じた犯罪都市で映画デビュー。以降は 多くの映画で警官や神父といったお堅い役職の人物を得意とした。1938年の汚れた顔の天使など同じアイルランド系の俳優で実生活でも仲が良かったジェームズ・キャグニーとの共演作も多い。ほとんどの作品にキャグニーがやんちゃな若者を演じる一方、オブライエンは真面目な人物を演じていたが実際は逆でキャグニーが 読書好きで内向的な一方、オブライエンの方が社交的で遊び好きだったという。戦後も性格俳優として活躍し、1968年には冬のライオンで助監督を務めるなど仕事の幅も広げた。1963年に自伝を出版。1983年10月15日、心臓発作によりを去った。ありがとうございます。